ドラゴンアッシュはそれで段差が入ったけどさ、もう俺なんかのタイミングでいつも言おうと思ってたけど、段差がもうちょっとほんま嫌やねんか。俺嫌というか、うん、もう本当にどう楽しんでいいか分からへんやんか。ダンサーとかもう帰って全然ええやん。いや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 、いやでもな、だってな、例えばな、今度笑顔も参加するさ、2012人で乾杯の去年の映像とか見ててもさ、これ誰の批判でもないで、俺が全然楽しめへんっていうだけだけど、去年の映像とか見ててもね、今までイベントとか行っててもずっとそうやねん、まあバンドやってますさ、でそのバンドが俺の趣味思考に合ってるかどうか置いといて、まあええわいな、うん、バンドやってるからって、うんうん、で DJ もええわいな、うん、ね、まあ俺がその DJ のならやってるなんか方向性が好きか嫌いかも置いといて、まあええわいな、うんうん、もうダンサーが出てきてこうやって踊ってるやんか、こうやって、うん、こうやって、うん、もうポーってなんで、もう昔からもうどう楽しんでいいか全然わからへんね、もうダン、うん、もうポーってなんで、しかもそれは俺はケンタも俺と一緒なことは俺はもう絶対知ってんの。ケンタは俺をちょっと批判しつつ、俺はダンサーも好きやで、別に全然ええでって言おうと思ってるかもしれんけど、ケンタだと絶対同じ気持ちやん。もうほんまどう見てていいか全然分からへんで、ね、みんなこうやって決めてるやん、なんかそれダンヒップホップのダンスみたいなこと言ってるよな、うん、ヒップホップもそう、ロックとかもそう、うん、まあまあハウスのダンサーとかもそう、もうその時間がもう正直苦痛で苦痛でしょうがないね、もうなんかステージに上がってみんなでバシッてこう決めたりとかしてるやんか、もう、いや、いや、なんかな、いいと思うねん、バンド頑張ってんのと同じようにダンスみんなで練習してさ頑張ってんねんで、わかんねんけど、もうポーってなんで、もう嫌で嫌でしょうがないね、俺あの時間を。でな、バンドやったらまだな、イエーイとかまあ言えへんけど楽しみ方わかるやんか。で、例えばカチコちゃんが出てきてね、こんばんは、奏でるフィーユです、よろしくお願いしますみたいな、ってもダンサーが来た瞬間、だからほんま、ポーってなって、こっちも照れんねん、なんか、うわぁ、うわぁってなる。大丈夫や。それは、全部やで。例えばやけど、昔プロディジーとか好きやったりとか、プロディジーとかもダンサーおったやんか、一人ライブ。あんなんもう俺ポーってなるし、その、全然なんやろ、その辺のストリートでやってるやつやからポーってなるんじゃなくて、TRF だって、ユキっていう人が歌ってる後ろでサムが踊ってんのとかも意味がわからへんし、ポーってなるし、うわーってもうなんか恥ずかしいし。ええやん踊ってたら。いや、ええんやで、楽しみ方が全然わからへん。ポーってなるっていうか、楽しみ方がわからへんから、その時に俺がふわーってどっかに行けるんやったらええけど、そこにおらへんかったら正直すごい苦痛やん。で、当時な、ドンフレとかさ、アイトゥーとかに、ヒップホップのイベントに、もう、俺がクラブ行ってた後期は行けへんようになったけど、そっちのね、モロヒップホップのイベントとかはね。けど、まあ、クラブ行き始めた頃って、そんなイベントとかも行くやんか。もちろんダンサーめっちゃ踊ってるやんか。もう、なんかもうめっちゃ照れんねん。で、なんかめっちゃ、朝、快活な汗を飛ばしてさ、笑顔満々でダンサーとか踊るやんか。もう、ケンタはそうやって弾いてる感じやけど、むしろ俺より、わかる、わかる、あいつら寒いよなって思ってること俺は重々知ってんねん。ああいうヒップホップのダンサーとかを、心の中ではディスりまくってること俺は重々知ってる。いや、じゃあ、それで行くとな、クラブとかで踊ってる人と、バンドのメンバーみたいな感じでいる人と、ドラゴンアッシュとかね、そうそうそう、プロディジーとかさ、TRF とかね、そう、まあ、まあ、エグザイルもそうやわ、今で言うと。は、なんかちょっとちゃうなと思ってて、これはもうすんごい、逆にめっちゃ失礼な言い方になるんやろうけど、まあ、言ってしまえば、暇な時に見る。もうバンドの方はそう、だからプロディジーな踊ってる人とかそう、VJ を取り入れてるとかさ、いるやん、まあ、なんか特殊効果、それこそさ、もうこう名前出してもあれやけど、ラムシュテインみたいなさドイツのそうそうそう、ヒードーンみたいなとかさ、ね、まあ、SM プレイみたいな、そうそうそう、ACDC とかでもダーンっていろいろ特攻とかやるやんか、わーってなるやん。で、演出の一部でしかない、そうそうそう、音のちょっと演出するプラスアルファのものでしかないって思ってるから、別にこうなんかその人主じゃないから、わーやってても時々わーみたいな、あの人めっちゃ踊ってるわとか、でなんかすごいこうバカテク見せたりするやんか、おーバカテクやわーって、そうそう回ってるわーって、いつもより多めに言うてまあ見てたらええやんか。あ、だから例えばレイジの、ライブでチェゲバラのポスター貼ってますぐらいの感じや。そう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 、だからもうなんかええやんと、
まあまあ、ええか。バンドの一つのアティテュードや。そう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 。なんか、それも込みやんか。だからなんか、何やったっけ、ももクロがめっちゃ踊んやろ。すんごいブンブン踊るんやろ。なんなんあいつらが直立不動で5人でこう、なんかこう、右左こう、体揺らしながら踊ってても、みんなそんな楽しくないやろ。っていうのと一緒で、でも踊りながら歌って、演奏もして、あれもやって、って大変やから、踊るだけの人がいてもええやないかと。なるほどね。っていう感じなの。バンドにダンサーがおるやつはね。うん、ほんでこっから頼む。俺をも超える。頼む。ほんで、ソロで踊ってる人たちいるやんか。あ、ソロでね。ソロでというか、ほんまにダンサーとして成立する人たちは、じゃあ、まあ、正味、よくわからへんねんけど、ポーってなるやろ？ポーってなんねんけど、ポーってなるのも、なんか、ポーってなるっていうか、まずでも、まず、じゃあ、ヒップホップのイベントとかやったらね、普通にだから、なんやろな、なんかそういう煙関連の、俺見たことあるわ、昔。行っても、じゃあ、ヒデさんとかが回して、それは見てんねん。で、その後、ダンサーの時間とか入んねん。それもフロア出ていくやろ、正直。出ていくな。出ていくやろ。もう、まずフロアにはいない。いいやろ。それどう見てていいか分からへんねん、もう、だって。じゃあなんかじゃあまあ結局、ヒップホップダンスとかがよく分からへんのは、俺らにリテラシーがないからやと思うねんけど、リテラシーがないから、みんな一緒のことやってるように見えるやんか。ああ、めっちゃ思う。そうやね。で、みんな一緒、で、これがほんまかどうかほんまにヒップホップのダンスやってる人に聞かなわからんと思うんだけど、リテラシーがない俺らが見てると、同じことやってるように見えるから、つまりは、なんかこいつら、クリエイティブな活動ではないと思ってしまうよね。なんか発表会やんと思ってしまうよね。かなりそれまとえてるな、確かに。なんか音楽とは全然違うよね、ライブ見るとは。だコピーバンドのライブをずっと見てて楽しいですかっていうのと、これやったら、レイジのコピーバンド見に行くんやったらレイジ見ようぜってなるやん。そうやね。しかもいっつもレイジのコピー、また次のダンサーもレイジのコピーバンドやん。またレイジのコピーバンドやって、おーちゃんもね、俺らはね、どうしてもね。で、もしかしたら違うんかもしれないやん。なんかこう、組み合わせの妙とかさ。いや、もちろんあるやろね、それは。なんか楽しみ方があるんやろうけど、それを分からへんから。そういうことか。だからみんな、なんかこう、確かに、ナイナイの岡村さんみたいな感じよね、みんなね。そうだから、楽しいのそれって言って。で、やってる方が楽しいのは分かんねん。みんなのこう、みんなに見られながら、こう、決めて。練習してきたやつをね。そうって思うねんけど、まあ見ても楽しくないよねって。そうよな。だから、なんか、こう、俺は割とそっち稽古は全部楽しくないから、だから俺、アイス、フィギュアスケートとかも全然楽しくないのよ。あとはフィギュアスケートと。フィギュアスケート、モダンバレー、クラシックバレー。白鳥の湖的なやつや。そうそうそう。ヒップホップ。ダンス。ダンス。この辺も全部わかんない俺。わかる。あ、でもほんまそういうことやわ。クリエイティブワークじゃないよね。発表会よね、本当に。で、だから、逆に俺新体操の鉄棒とか大丈夫なのよ。明確やから。だからヒップホップダンスが、なんか決めて、いい難度とかって言ってくれたら。技術点とかそういう。楽しい。なんかそういうのがあったらね。あれもなんか鉄棒とかって体勢崩したらあかんとか。体勢崩したらあかんって言うたな。そう、俺やろ。回りきれへんかったらマイナス何点とか D 難度になるとか、明確やん。って言われたら、わかんねん。なるほど。で、フィギュアスケートはなんか芸術点とか言い出すやん。そうやな。そう。お前芸術点でそれお前気持ちの問題やろと。そうやね。そうやね。なんか曲と踊りが合ってたとかさ。何やそれと。そんなもんのどこに芸術があんねんって思うから。でもフィギュアスケートとか全然楽しみ方が分からへんねん。じゃあ分かるよ。そうや。だからヒップホップダンスも踊ってる後ろに得点パネルみたいなのがあって、E 難度、D 難度、D 難度からの E とかってやってくれたら、森脇とかって。しかも、森末やからな。それ森脇健児兄さん出すのやめて森脇って森末ねほんまや松竹怒ってくるから森脇健児は今素で間違えたいやでも確信ついたわそういうことや森脇健児兄さんお待ちしてます今年の目標は森脇健児にゲストに来てもらうっていうのがコンシャスラジオの目標やからねちょっとちょいちょい挟んでいこう危ないはい、ああ、なるほど、なるほど。そういうことやわ。いや、ほんま、毎回がなんか、そうやね、コピーのなんか発表会にしか思えんもんね、どうしてもね。いや、それは確かに、その人たちが悪いんじゃなくて、俺らのリテラシー不足とか、前知識、予備知識が、でもな、
そういう意味で予備知識が必要なものが、ああいうショースタイルで見せること自体、フォーマットとしてどうやねんっていうのはやっぱあるけどな、じゃあ。そうなのであればね。だって音楽は、やっぱそうじゃないもん。やっぱし、まあもうちょっと大衆寄りっていう、文化として大衆寄りっていうのはあるけど、そうやね。いやだから、そういうことやわ。あ、だからそれでいいんやわ。納得した。多分、そんな気がするけど。なるわ。コンシャスラジオ。でもなんかみんなでも楽しそうに見てるやん。いやいや、俺ほんま正味のところどうやろうと思ってるで、それも。ほんま楽しないやろ、お前らっていう。でもそれでいくと、あの俺あの、ヒップホップのダンス頑張ってる、頑張ってて、クラブとかでやってる人たちは、まあまあまあ、なんかもういいやん。別に見に行ったらいいんやし。バーカンに行っとったらいいと。そうそう、で本人も楽しそうにやってるし、まあええやん。いろんなイベントがあって、自己満のイベントもあれば、すごい外に向かってやってるイベントもあったりすんのと同じで、ダンサーが多少自己満な人もいれば、外に向かってる人もいても、まあまあええやんと思うねんけど、ようわからんのが、あの、これも 100% 批判なんやけど、あの、バーベキューとかさ、なんかこう芝生でみんなで遊ぶとかさ、何でもいいやで、どこでも大人数が集まる場に行った時に、なんかよう分からんけど急にダンス始めるやつ、あいつらなんなん。そうやね。いや本当辛いよね、あれのね。いや辛いわ。あれきついやろ、どう考えても。きついな。辛いよな。いや、いやそれはでも単純にモテ、モテ入ってきてるんじゃない？モテたいんだっていう。それモテなん？やっぱダンサーって言ったらモテなんじゃない？よくわかる。だってエグザイルの人とかモテるやろ、めっちゃ。いや、めっちゃ辛い、それされたら。あれ辛いやん。そうやね。いや、でもまあ、ダンサーっていうものに関するずっと長年持ち続けてたモヤモヤが今日でもちょっとなんか。あ、取れた。よかった。取れた。だからまあでも、だからそういう意味ではもう今後は楽しまれへんってことやけどね。まあそうやな。ダンスに関してはね。ちょっとリテラシーを得てみるっていうのは、ね。まあそうやな。それはそうやな。コンシャスラー。